すいません。始まってる。始まってます。始まってる。じゃあそれでは失礼しますね。今回はですね、ラウンド後に街の練習場に行った時の練習方法だったり、そういうものをですね、動画にしていきたいと思います。平井博明のワンラップゴルフ。なんでこの動画を撮りたいかというと、ラウンドし終わった後の車で移動してきて、こういう街の練習場に来た時の練習方法がですね、ちょっとんっていう方がやっぱ多いので、それをちょっとお伝えしたくてですね、今回の内容を撮っていくんですけど、ラウンドし終わった後の練習はあくまでもその日のラウンド前の状態に戻すことがメインなんですよ。再度アクセルを踏むことではない。変な話、練習しちゃいけないんですよ。クールダウンをしなきゃいけない。その日の朝の練習場が7割8割で打って、ラウンド中9割8割9割で打って、でその変な話分回した状態をクールダウンさせて、スイングとテンポを、あと力感を落ち着かせなきゃいけない。それを感覚として取り戻して、その練習は終了っていう形になるんですよ。だから当たんない当たんないって打ち続けたら、どんどんアクセル踏みますよね。それが結局こうオーバーワークになっちゃうんですね。なんであまりいい練習ではないので、アフター練習というか、ラウンドの後の練習っていうのは 5,6 割のスピード力感をフルスイングとして打ってあげる。例えば平井が今3番ウッド持ってるんですけど、3番ウッドで240ヤード230ヤードとか行きますって言ったら、180ヤードから200ヤードぐらいをフルスイングで打つ練習に切り替えなきゃいけないんですよ。それでダウンスイングの力みだったり、インパクトの張りすぎ、あとは体の使いすぎ、回しすぎっていうのを取らなきゃいけないんですよ。でその日のラウンド前の体の状態に戻していく。だから疲労感だけ残って力感を落とさなきゃいけない、捨てなきゃいけないですね。でなんでそれが普通の練習をしちゃいけないかっていうと、結局その日のラウンドのスタートって疲労がゼロじゃないですか、まだ回ってないんで。ってことは好きな分アクセル踏めるんですよね。でも18ホール回ってきて、で脳も疲れて体も疲れて、で車で移動してきて、で練習っていうと一旦体をオフになってるんですよ。それでまたアクセルを踏むとほぼぶっ壊れるんですよ。なんでタイミング力感が結構変わっちゃうんですよ。だそれをわざと自分のタイミング力感で打たないで整えるじゃないですけど、しっかりとしたタイミングを自分でこう掴んで変えるっていう状態にしてもらいたいですよね。だから練習するというよりは整えて変える、クールダウンして変えるっていうような意識を持って練習していただいた方がスムーズにこう練習が終わるんですよね。そうすると欲もないんですよ。テンポも急がないし、なんでそういう練習に切り替えていただいた方がいいです。特に冬なんかはオフになってしまう時間が短いですよ。気温がやっぱ低いんで、すぐ体とオフになっちゃうんで、変な話、ティーショット打ってセカンド行くまでにオフになりかけるぐらいの感じなんですよ。だからすごい怖いんで、で、車移動暖房が効いてたり、で、打席ついてすごく寒いとかっていうと、一気に体ってキュッてなるんで、そうすると肩が張ったりとか、その張り感が強くなるんですよ。張り感が強くなるとヘッドが感じなくなるんですよ。クラブが軽く感じて、そのクラブが軽く感じたら人間がどうなるかっていうと、クラブの重さを感じようとして遠心力をつけ始めるんですよ。そうするとタイミングが速くなってスイングテンポが急いじゃん。そうするとタイミングが全く合わなくなるんで、少しゆとりを持ってグリップだったりでクラブをこう緩く握ってもいいですよ。そうするとこうクラブの重さを感じますよね。そうするとスイングって急がなくなるんですよ。それでタイミングを取り直すことがアフター練習で大事なことなんで、ぜひやってみてください。これすごく大事なことですね。練習ってさ、ラウンド行った後に行くもんが、行く方もやっぱりいるんだよね、最近やっぱ多い。平日のお仕事が夜遅くて練習行けない方なんかは、まとめてその日に全部やっちゃったりする方も、いるから、それはそれでいいんですけど、練習の仕方がやっぱりある。やっぱ数打てばいいっていうものでもなくなっちゃうんですよね。それが今日初めて打つ練習が夜だったら、まあ別にいいんですよ。でもラウンドし終わった後ってすごく可動域も広くなってるのに力感が入っちゃったりすると大振りになったりする。そうするとコースで良かったのにアフター練習来たら全然違うショットが出るってこと結構ある、それがそういうことです。なんでそれに注意が必要なんで、まあ気をつけていただきたいですよね。
そしたら練習としてはあんまりできない。できないできない。ね、うん。そう。そう。何かを習得しようとかさ、うん、何か実らせようっていう練習にはなかなかなんない。そうだね。イメージ、リハビリだったり、うん、クールダウンとか、そんな感じ、うん、ああ。うん。整えるとか。そんなニュアンスの練習をしていただいたんです。うん。それが相当大きな、こう、影響になる。真剣にバチバチ打たないっていうことですよ。それをラウンド後の練習でやっていただけたらと思います。これも、ちょっと、緊急で言いたかったんで、なかなかワンナップゴルフって緊急ってないんですけど。ちょっとないよ、ない。ないでしょ。ない、ない、全然ない。緊急を要することがない。ない。ね、うん。もう、本当に、これはね、大事かなと思って。やってくれ。本当に。本当にやってよ。え、試合出てた時さ、このラウンド終わった後、試合の日とかって、終わったと練習するの、うん、練習するわけないでしょうよ。あ、しないんだ。するわけないでしょうよ。クールダウンは得意だったから。何しなくても。頭の中で。あ、ってことしなくてもおっしゃってるってこと、うん。で、なんでしなかったかっていうと、第一として、練習俺すると、打っちゃう、真剣に。あ、そう、だからそれをしたくない。練習する人ももちろんいる。だけど、俺のイメージっていうか、自分の中の意見だよ。は、いや、その試合に来るまでに、いや、散々やってきたでしょっていう。ああ、はいはい。そう。はいはいはい、だから、試合会場で朝しかやらない。うん、まあ、行くんだったら、試合会場じゃなくて、うん、まあ、街の練習場にちょこっと行ったりとかはたまにやってたけど。うん、でも、ほとんどしなかったね。もう、俺、ほんと寝るのが大好きなの。だから、ちょこっと昼寝したい。うん、あと、サウナ行きたい。ああ。うん。が、先だってね。はいはい、はい、うん。どっちかっつうとそれであれか、体を整える。そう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 。そう。そうで、次の日の朝に、シャキッとキリッと起きたい。あ、なんか、あーっていうのは嫌だ。だから、俺はホテルで必ず最後、水風呂に入るわけ。うん、ここまで。うん、言うさね。そう。で、もうキンキンに締めて、毛細血管を広げて、寝る、うん。それの方が体が調子いいんだ。超楽。それを相当やってましたね。なんで、本当にゴルフの後の練習って、本当ちょっと間違えると危険な練習になっちゃったりするんで、それだけは気をつけてください。はい。いろいろと練習方法を探しながらですね、あくまで僕が言ったのは、まあ一つの参考例なんで、いろんなこう自分のキープの、調子のキープの仕方の練習を探してみていただければと思いますね。はい。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンのよろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。オンラインサロンに入会していただきますと、特別なですね、ミーティングですとか、レッスン先行予約、あとオンラインサロンではですね、ちょっと YouTube では言えない内容の動画とかですね、ちょっと秘密なこととかですね、特別なショットですね、をオンラインサロンの方で紹介しております。ぜひ気になる方はご入会よろしくお願いいたします。